いや、ニコッとしていましょう。異国船打ち払い令。ノブさん、1825年って何があったの？ 1825年は異国船打ち払い令が出されました。内容はこちらです。ドン。2年なくためらうことなく打ち払い。イギリスのペートン号事件が尾を引いてるのか、日本はだいぶ警戒をしている。ためらうことなく打ち払ってください。いや、ニコッとしていましょう。でも、いや、ニコッとしていましょう。異国船打ち払い令。いや、ニコッとしていましょう。打ち払い令。2年なく2個って覚えてください。バイバイ。